ああ、割ってたわ。ああ、大丈夫。よし。ぼーっと吹いて、車通ったから白い線で来てて。前に向かってまだ吹いてる。やれば。そういうのも死ぬしかないのかな。おお、すげえ曲がってる。実際でおまけの話、こんな風にできる。別に長距離走ることはできないけど、ちょっと移動するぐらい。できるはずがないんですよ。だけどそれを使うと、リバーサー使うと、まあ自虐噴射だから、非常に弱いながら前に向けてで、プロペラは逆噴射で変わりにプロペラの向きを変えられる。なんかビーフンと1枚それをね、多分日本がさっきの話でゼロ戦とかなんかやるときにそういう技術を開発したんだけど、まず
あ
れで、